人妻会と名付けた中学の同級生との集まりで、友達が作ったモダン焼きに大受けしているのが、いける、どうにかなるって、見たことないよ。こちら大阪で2人の子供を育てるお母さん。何これ。お母さんが大好きなのはこの言葉、激安品。いくらに見える？今日私これトータル1500円ですけど。下は1000円、上は500円と安さを自慢するお母さん。そんなお母さんの口癖は、ダメダメ主婦なんですよ本当に。自称ダメダメ主婦。ダメダメです。家計簿がつけられない、だからレシートはとりあえず引き出しの中。はい、アイスアイス。そして家族揃っての楽しみは食後のアイスタイム。どうぞ。さらに週末は夫に買ってきてもらう朝マックと、一見好き放題にお金を使っているように見えるこのお母さん。でも3年前に土地を買い、しかも借金は返済済み。何年で返したんですか？2年で返します。私すごい才能あると思うんですよ。一体どうやって貯金したの？日本の疑問、あら不思議、知らぬ間にがっぽり。どうなってるの？お母さんの財布47。大阪市に住む榎本まりさんは2人の男の子を育てるお母さん。ペンキ職人の夫と家族4人、 2DK の賃貸マンションで暮らしています。まりさんはただいま第二子出産後の育休中。生活はいかがですか？不況と私の、出産が重なっているので、働いてるお金もなく主人も減り大変ですね。夫秀和さんは自営業なので収入は不安定。多い時と少ない時で20万円もの差があるとか。そんな中、マリさんは固定費を除いた生活費を毎月およそ5万円でやりくりしています。できてますね。実はこのマリさんすごいんです。3年前駅から徒歩5分、商店街もすぐそばの土地を買っているんです。そこはマリさんのおじいちゃんとおばあちゃんが借りて住んでいるところ。そういえばこの土地、まあ、すごいその破格の値段で買えるんやけどって言って、買えへんかって言われたんですよ。で買ったんですよ。もうその時無一文ぐらいになったんですよ、うち。ほんまに何千円みたいな。一時は貯金ゼロ、さらに550万円の借金を背負ったものの、なんと2年で完済。私すごい才能あると思うんですよ。もうなんとなくで貯めたのが結構長く貯めれたんですよ。そんな謎に包まれたマリさんの生活、早速覗かせていただきました。まずは家の中。これはもらったんです。でこれは笑顔で拾ってきました。これはアウトレットです。あれもこれもそれもいただき物か激安品ばかり。賃貸なんで。今ここにいいもの置いてもきっといいものって見えへんからもったいなくないですか。しかし、いただき物やアウトレットで賄っているのは家具や家電だけではありません。お気に入りのこういうのはリサイクルショップなんですよ。300円ぐらいだったと思います。あ、そうなんですか。おもちゃもいただき物かリサイクルショップで購入。スリングもリサイクルショップで2000円。そして子供服もお風呂が中心、ほとんど買いません。でもマリさんの節約はこれだけじゃない。マリさん昼間は毎日お出かけだから電気もガスも使わないんです。向かった先は実家。
日曜日を除いて毎日会ってる気がする、ね、通ってくるみたいな。でも甘えっぱなしじゃないんです。たまには自分でお昼を持ってくることも。気は使ってるみたいですよ。ちなみにこの日マリさんが持ってきたローストチキンは前の日商店街のセールでゲットしたもの。はい、400円です。早くなる。夕方いつも半額、はい。この日のお昼は晩ご飯の残りスキニとマリさんがお家から持ってきたご飯、明太子の残り、そして激安ローストチキン。いただきます。これでお母さんと一緒にお得な豪華ランチ。豆、豆って書いてなんか200円とは思えない。我が娘ながら。こうして毎日お母さんと楽しく過ごして光熱費を節約しているっていうわけ。そんなマリさんのお買い物は、出かけるのは週に 3,4 回というマリさん。向かったのは業務スーパー。安くてお得な店。今日は2000円までで、この日の予算は2000円。今日はひき肉買いたいんで、それ先買ってから逆算します。とは言ったものの、心惹かれるお得な商品がいっぱい。めっちゃ安いですね。めっちゃ安いですね。あ、どうしよう、唐揚げにしようかな今日。と一旦は鶏肉に惹かれたものの、これが超大量パックのサービス品。あれで買ったら残り1000円しかなくなっちゃうんで。はい、仕方なく最初から欲しかった合いびき肉をお買い上げ。でもこちらも 100g 68円と超お買い得。そしてマリさんの次のお目当ては豆腐33円。あとはサラダしようと思うのでブロッコリーにします。と一旦カゴに入れたものの、普通99円なので、あ、でもいいよ、ピーマンあるからピーマンにしよう。こんな感じなんです。結局もっとお得な日まで待つことに。じゃあやめたんで、お金が余ったんで。と言いながら向かったのは、しゃあないんで、じゃあアイスにします。アイス売り場。実はマリさんアイスが大好き。全品4割引きで超お買い得。家にさっぱり系しかないんですよ今。こってり系とさっぱり系がないとバランス悪いと思うんで、これにしよう。と理由をつけて食べたいアイスをゲット。他にも玉ねぎ、なめこ、子供用にお菓子を買って、お会計は1336円。さらに帰りに激安ティッシュを見つけて、この日のお買い物総額は1534円。500円近く余っちゃいました。よかったです、アイス買えたんでよかったです。ずっと気になってたんですよ。欲しかったアイスが買えてよかった。余ったお金は明日の生活費に。大丈夫です、明日一日は大丈夫です。500円で、はい、ギリギリまで下ろさないです。実はこれが貯金の秘訣。苦しくてもギリギリまで下ろさない。現金は基本持ち歩かない。そんなマリさんが作るこの日の夕食は、ひき肉を使ったピーマンの肉詰め。でもまだ何か作ってるぞ。一緒にハンバーグも作っちゃう？こんなに作ってどうするの？今日食べないです。後日。ひき肉は一気に調理。そして冷凍保存。これあったらちょっと、あ、ハンバーグあるわ。ラッキーぐらい。カレーに入れようかなとか、シチューに入れようかなぐらいののもできるんで、はい。ひ
皮肉だけではありません。かぼちゃも半分は夕食の煮物用、ついでにもう半分も一緒に切っておくんです。切っとくんです、楽ちんなんで。こうすれば忙しい主婦の時間短縮に。そんなマリさんの最近のお気に入りがこれ、圧力鍋。欲しかったんですよ。もうこれでかぼちゃを煮れば光熱費も節約できて時間も短縮。あっという間に出来上がり。ホックホクの煮物の完成。そんなこんなでこの日の夕食はなめこと豆腐の味噌汁付きで一人前152円。はい、いただきます。いただきます。お前絶対嫌がらせやろ。実は秀和さんはなめことかぼちゃが大嫌い。ちょ、これ食べて、ほんま食べて。いつも食べて騙されてんねん。いつも騙されて。ちょっとほんま食べてみて。もう柔らかいな。な。うん、柔らかく。そして長男しゅうくんもかぼちゃを一口。気持ちいい。気持ちいい。どういうことそれ。かぼちゃ、かぼちゃ。圧力鍋で作ったかぼちゃ大好評。でもここで秀和さんの疑問が。なんでこれ今日冷たいの。あ、チーズの節約しすぎやろ。エコやで、エコ。こんなナチュラルエコ生活でマリさんは月5万円の生活費を2万円以上も余らせているんです。さらに買った土地に住んでいるおじいちゃんが毎月土地の代金として2万円納めてくれるんです。だから毎月4万円以上貯金できちゃうんです。結構貯まってきましたね。楽しい限りですね。そんなマリさんの楽しみは、おじいちゃん足もかけてね。週に1回のおじいちゃんたちとの外食。貧乏人が負けるしようとあかんわ。足の悪いおばあちゃんとその介護をしているおじいちゃんの気分転換にと離れている家族が2人を囲み外食するんです。ものすごくおいしい。この晩飯が一番おいしいんですよ。この日の会計6975円はおじいちゃんのおごり。はい、行ってきます。ありがとうございます。でもマリさんの本当の楽しみはこれからなんです。はい、お釣り。じゃあいただきます。ありがとうございます。ごちそうさまです。お釣りはちゃっかりもらっちゃうんです。いただきます。5000円を超えると5000円はスッと取られる。お釣りはあげちゃうんですか。お釣りはいいんですか。そうです、 OK です。もうでも差し上げるもん。家計のな、一旦になったらよし。優しいおじいちゃんの助けに笑顔いっぱい。そんなマリさんの夢は。そうですね、せっかおばあちゃんとこがあるんで建てるっていうか、もう全面改装みたいな、骨組み残して改装できたらなと思いますけどね。で、そのためのお金を今使いたくはないですね。いつかは素敵なマイホーム。そのためにも自分らしい節約術で地道に貯金していこうと思うマリさんでした。最後までご覧いただきありがとうございました。エブリィ特集では奮闘する人々の姿や心温まるちょっといいお話をお伝えします。よろしければチャンネル登録をお願いいたします。この他のエブリィ特集、そしてこちらの動画もぜひご覧ください。